こんにちは、ミニマリスト田中です。地方都市の隅っこで生活費月11万円でゆるく小さく暮らしています。このラジオはミニマリズムで社会のスピードから降りて自分を取り戻すことを大きなテーマに、Kindle 出版で40冊以上の著書を持つミニマリストの僕が無理しない生き方やミニマルに暮らす方法などについてお話ししています。もし共感できる部分があれば、チャンネル登録やコメントなどお待ちしています。今日は服を全部ユニクロにしたら買い物が終わりましたというテーマでお話ししていきます。僕は現在私服を制服化しています。トップスもズボンも基本的にはユニクロです。そして色は全身黒で統一しています。今日も黒、明日も黒、来週も同じ黒い服を着ていると思います。こう聞くと、服に全く興味がなくなった人、おしゃれを完全に諦めた人、何も考えず適当に黒い服を着ている人、そんな風に思われるかもしれません。でも実際には少し違います。僕が服を制服化した最初のきっかけは、服の買い物をやめたかったからです。それまでは服が足りなかったわけではありません。クローゼットを開けば普通に服はありました。着ようと思えば着られる服もありました。それなのに、なんとなく新しい服が欲しい。今持っている服よりもっと似合う服がある気がする。少し雰囲気を変えたい。今の服装に飽きてきた。そんなことを繰り返していました。新しい服を買うと、その日は少し満足します。店で試着して、これなら使えそうだと思う。今まで持っていた服とも合わせられそうだと思う。これで服選びが落ち着くかもしれないと思う。でも、しばらくすると、また別の服が気になり始めます。そして少しずつ、あまり着ない服が増えていきます。買った直後は気に入っていたはずなのに、着てみると少し疲れる。見た目は好きだけど、着心地が良くない。洗濯や手入れが面倒。他の服と合わせにくい。少しだけサイズ感が気になる。そんな小さな違和感が積み重なって、結局、いつも同じ数着ばかり着るようになります。服はあるのに、着る服がない。この言葉は矛盾しているようですが、実際にはよく起こることだと思います。服の枚数が足りないのではありません。自分が本当に着たいと思える服が少ないのです。そして、着たい服が少ないから、また新しい服を買います。でも、自分がどんな服なら長く着られるのか分かっていないので、また着ない服が増えていきます。僕はこの繰り返しをやめたくなりました。買い物をするたびに、今度こそ正解かもしれないと思う。でも、また少し違うと感じる。この終わりのない服探しから降りたくなりました。そこで一度、持っていた服をかなり一掃しました。まだ着られる服もありました。値段が安かったわけではない服もありました。もったいないと思う服もありました。でも、着られるかどうかではなく、これからも着たいかどうかで考えました。今の自分がこれを積極的に選ぶか、朝、クローゼットを開いた時に、この服を着たいと思えるか、長時間着ていても疲れないか、今の暮らしの中で本当に使いやすいか、そう考えると、残したい服はそれほど多くありませんでした。そして服を減らした後、今後はできるだけユニクロで揃えることにしました。ユニクロを選んだのは、特別にユニクロだけを愛しているからではありません。世の中で一番おしゃれなブランドだと思っているわけでもありません。ただ、僕にとって服の買い物を終わらせるための仕組みを作りやすかったのです。店舗が多い、オンラインでも買える、価格が極端に高くない、同じような商品を買い直しやすい、シンプルな形が多い、他の服とも合わせやすい、日常生活で使いやすい、そして何より服を探す場所を一つに絞れます。世の中には本当にたくさんの服があります。店もブランドも通販サイトもあります。選択肢が多いほど自分に合う完璧な一着を見つけられそうな気がします。でも僕の場合、
選択肢が多いことは自由というより疲労につながっていました。このブランドの方がいいかもしれない。あちらの店ならもっと安いかもしれない。せっかく買うなら少し個性的な方がいいかもしれない。今の流行りにも合っている方がいいかもしれない。考え始めると終わりがありません。ユニクロに絞ることでその多くを考えなくて済むようになりました。ただし、ユニクロで一度揃えたら、そのまま何年も全く同じ制服を着続けているわけではありません。僕はこれまで制服化のパターンを何度か組み直しています。最初に制服化した時は、見た目や合わせやすさを中心に考えていました。このトップスとこのズボンなら、毎日同じように着られる。色も合わせやすい。これで服選びは終わる。そう思っていました。実際、服を選ぶ時間はかなり減りました。毎朝、今日は何を着よう。この服にはどのズボンが合うだろう。昨日と同じ服に見えないだろうか。そういったことを考える必要がなくなりました。制服化の効果はかなり大きかったです。でも、しばらく実際に着続けてみると、別の問題が見えてきました。見た目は悪くないけれど、長時間着ていると少し疲れる。座って作業するときに窮屈に感じる。生地の感触が思っていたほど好きではない。洗濯を繰り返すと扱いにくさを感じる。外出にはいいけれど、家で過ごすには少し落ち着かない。制服化はできた。でも、使用感や着心地については、まだ改善できる部分がある。そう感じるようになりました。そこで僕は、制服を作ったからもう変えてはいけないとは考えませんでした。着続けて分かった違和感をもとに少しずつ組み直しました。僕にとっての制服化は一度決めた服を永遠に着続けることではありません。今の自分ができるだけ迷わず快適に暮らせる服装を作ることです。そのため、暮らし方が変われば制服も変わります。体型が変わることもあります。家で過ごす時間が増えることもあります。仕事の仕方が変わることもあります。昔は快適だった服が今の自分には合わなくなることもあります。制服化をしていると一度決めた形を守り続けなければいけないように思うかもしれません。でもそれでは制服に自分を合わせることになります。本来は逆です。制服は自分の暮らしを楽にするためのものです。着心地が悪いなら変えていい。今の体型に合わないなら組み直していい。もっと使いやすい服が見つかったなら入れ替えていい。僕は何度か組み直した結果、今は全身ユニクロの黒で統一する形に落ち着いています。なぜ黒なのか。大きな理由は見た目を統一したいからです。色がいくつもあると、それぞれの服をどう組み合わせるか考える必要があります。この色とこの色は合うだろうか。上が明るいなら下は暗い方がいいだろうか。靴やカバンとのバランスはどうだろうか。色の選択肢が増えるほど服選びに判断が必要になります。全身黒にすれば少なくとも色の組み合わせで迷うことはなくなります。黒いトップス、黒いズボン、黒い靴、基本的にはそれで完成です。上下の色味が少し違っても大きく違和感が出ることはありません。何を組み合わせても全体として統一感が出やすい。クローゼットの中も同じ色で揃います。洗濯した服を戻すときもどれとどれを合わせるか考える必要がありません。僕は毎日全く同じ服を着たいというより、毎日同じ雰囲気で暮らしたいのだと思います。今日は明るい色、明日は派手な柄、次の日は違う系統。そんな変化よりも、いつも同じような見た目でいる方が落ち着きます。全身黒にしたことで、外見の印象も自分の中で固定されました。鏡を見たときに、今日は何が違うと感じることが減りました。黒を着ていれば、とりあえず自分らしく見える。そう思えることがかなり楽です。もちろん、黒い服にも欠点はあります。ほこりが目立つ。色あせがわかりやすい。夏は暑く見えることもあります。
全員におすすめできる色ではありません。明るい色の方が似合う人もいます。色を楽しむことが好きな人もいます。ただ僕にとっては、その欠点よりも見た目を統一できるメリットの方が大きかったです。そして、服をすべてユニクロにして、全身黒の制服にしたことで、買い物は本当に減りました。ここで言う、買い物が終わったというのは、一生服を買わないという意味ではありません。服は傷みます。下着や靴下は消耗します。体型が変われば、サイズを見直す必要もあります。ユニクロの商品も、ずっと同じものが販売されるとは限りません。制服化のパターンも、これからまた組み直す可能性があります。それでも、以前のように、なんとなく新しい服が欲しい。もっと違う服装を試したい。今持っている服では足りない気がする。そう思って服を探すことは大きく減りました。今の僕にとって服を買うことは、理想の自分を探す行為ではありません。必要なものを補充する行為です。今着ている黒いトップスが傷んだ。それなら似たような黒いトップスを探す。ズボンの使用感が悪くなった。それならもっと着心地の良い黒いズボンへ入れ替える。今の制服で不便なところが見つかった。それならその部分だけを組み直す。目的が決まっています。だから、店へ行っても関係のない服をあまり見ません。セールになっているからといって、必要のない色を買うこともありません。人気商品だからという理由だけで、新しい服を試すことも減りました。服の買い物に終わりがなかった頃は、自分が何を求めているのか分かっていませんでした。おしゃれになりたい。似合う服が欲しい。飽きない服が欲しい。長く使える服が欲しい。快適な服が欲しい。いろいろな希望が混ざっていました。そのため、一つ服を買っても別の希望が満たされず、また新しい服を探していました。でも今は、僕が服に求めていることがかなりはっきりしています。毎日迷わず着られること、見た目が統一されること、着心地が良いこと、普段の生活で使いやすいこと、必要になった時に買い直しやすいこと、この条件を満たせば、僕にとっては十分です。服に求める条件が決まると、必要のない商品がはっきり見えるようになります。かっこいい服を見ても、自分の制服には入らないとわかります。安くなっている服を見ても、黒でなければ必要ないと判断できます。ユニクロ以外の服が魅力的に見えても、今の仕組みを崩してまで必要かと考えられます。自分の中に基準があるので、買わない理由を探す必要がありません。最初から必要のないものだとわかります。これはかなり大きな変化でした。僕は以前、服を買わないためには物欲を我慢しなければいけないと思っていました。欲しいけれど節約のために買わない。おしゃれだけれどミニマリストだから我慢する。そうやって自分を抑える必要があると思っていました。でも実際には自分の制服が決まると我慢する場面そのものが減ります。かっこいい服があっても自分が着る場面が想像できない。今持っている服と入れ替える理由がない。見た目の統一感が崩れる。そう考えると欲しいという気持ち自体が小さくなります。物欲を消したというより、物欲が入ってくる余白を減らした感覚です。そして、制服化を何とか組み直した経験から、一つ分かったことがあります。最初から完璧な制服を作ろうとしなくてもいいということです。制服化に興味がある人は、最初に正解を決めなければいけないと思うかもしれません。どの服が一番使いやすいのか、何枚持つのが正解なのか、どの色で揃えるべきなのか、失敗しない商品はどれなのか。でも、服は実際に暮らしの中で着てみなければわからないことがあります。店で試着した時には快適でも、一日着ると疲れることがあります。見た目が気に入っていても、洗濯を繰り返すと扱いづらく感じることがあります。春には使いやすくても、秋には合わないこともあります。だから、
まずは仮の制服を作る。しばらく着る。違和感があれば少し変える。使用感や着心地を確かめながら自分の暮らしに合わせていく。そのくらいでいいと思います。僕も一度で今の全身黒のスタイルへたどり着いたわけではありません。何度か試して少し違うと感じてまた組み直しました。その結果として今は全身黒のユニクロが一番落ち着いています。これから暮らしが変わればまた制服を変えるかもしれません。でもそれでいいと思っています。大切なのは同じ服を守り続けることではありません。服について考える負担を減らしながら今の自分が快適に暮らせることです。ミニマリズムというと持ち物を一度決めたらずっと変えてはいけないように感じる人もいるかもしれません。でも僕はそうは思いません。必要なものは変わります。似合うものも変わります。心地よいと感じるものも変わります。その変化に合わせて持ち物を更新していい。ただし、なんとなく買い足すのではなく、今の自分に必要な形へ組み直していく。それが大切なのだと思います。僕は服を一掃し、ユニクロで揃えるようになりました。買い物をやめたくて、私服を制服化しました。そして実際に着続けながら、使用感や着心地を求めて、制服のパターンを何度か組み直しました。その結果、現在は全身ユニクロの黒で統一しています。服の枚数を減らしたから買い物が終わったわけではありません。ユニクロが安いから買い物が終わったわけでもありません。自分が服に何を求めているのかが決まり、買うものが決まったから買い物が終わりました。僕が欲しかったのは服をたくさん選べる自由ではありませんでした。服を選ばなくても困らない自由でした。毎朝何を着るか迷わない。服を見に行くたびに正解を探さない。新しい服を買わなくても今の自分に大きな不満がない。その状態が僕にはとても心地よいです。全身黒。全部ユニクロ。毎日同じ服装。人によっては退屈に見えるかもしれません。でも僕にとっては退屈ではなく平和です。おしゃれを完全に諦めたわけではありません。服に悩み続けることをやめただけです。そして服を買うことで自分を変え続けるのではなく、今の自分が快適に過ごせる服を必要な分だけ持つことにしました。ということで今回は服を全部ユニクロにしたら買い物が終わりましたというテーマでお話ししました。服を持っているのにまた新しい服が欲しくなる。服の買い物になかなか終わりが来ない。そんな人は服を1枚ずつ減らす前に自分が服に何を求めているのかを考えてみてもいいかもしれません。見た目なのか、着心地なのか、管理のしやすさなのか、選ばなくていいことなのか、そこが決まれば自分なりの制服の形が少しずつ見えてきます。そして最初から完璧でなくても大丈夫です。実際に着ながら何度か組み直していけばいい。僕もそうやって今の全身黒のユニクロにたどり着きました。長くなりましたが、今日のところはこんな感じです。このラジオが少しでも参考になった方は、チャンネル登録や高評価、コメントなどをいただけると嬉しいです。それでは今回も最後までお聞きいただきありがとうございました。ミニマリスト田中でした。バイバイ。